よっしゃ、行くぜ。リージョンで、全部悶絶構成。行くぞ。全部もう、とにかく悶絶のフックに吊るしやろう、俺は。こんな異形の祭壇とかいう、なんかわけわからへんパーク持ってきても。あー、お前ら吹っ飛ぶ。え、眩しい。よく間違えなかったね、俺。スマートな着地。スマートな着地。いた、当たりタック。おっと、よっしゃ。マップ運悪くないな。ギデンを食肉工場。よしよし。ギデンを食肉工場のマップ運は全然悪くないと。結構狂乱つながりやすいマップやから。で、壁画と眠気覚まし薬持ってきてるから全然つながっても。ああ、これはちょっとつながらへんかったな。ちょっと読み負けというか、思い切っていってもよかった盤面やけど。あかん、当たらへんか。これ壊しとこうか。 OK。とりあえずフックに吊るさんといかんからな。悶絶構成やから。トランキル。で、殴って、トーランつなげまくって、ワンパン、できるところで狙っていくわ。あそこ、回り込み無理なんや。ちょっと早めに解除するわ。オッケー。普通に殴る、これは。殴れるところは普通に殴っていくか。でかすぎ、これ。これでかすぎる。完全事故ってるね。で、悶絶に運んでいくと。これ、ライト持ちはガブリエル・ソーマだけか。オッケー、オッケー。で、まずは、1回目。ほら、苦しめ。これが、ん？これが悶絶のフックや。苦しむがいい。悶絶のフックにな。これは、いた倒すな。はい、それを待ってたんだよと言わんばかりの、こっから狂乱で、なんか落ちていった。つなげていくぞ、おめえらの命。はい、はい。はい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 、いけるいけるいける。絶対もらったわこれ。逃げれるかな、ギデオン食肉工場でこのリージョンから。それ間に合わんぞ、早いぞ。スマートな着地を持ってしてもピンとかましたから。いや、間に合ったか。いや、大丈夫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 。間に合わされるな。はい、失敗してる。オッケーオッケーオッケー。しかし発電機がまあまあ早い。発電機まあまあ早い。ちょっと待てよ、これガブリエル・ソーマさん2回目やから。ガブリエル・ソーマさん2回目なんですよね、これ。上回してんな。待てよ。まあ、板多いけど、どうなんやからあんまり関係ないよな、ぶっちゃけ。こっちは。待てよ、これ。クロレット甘えてくる可能性ある。甘えてこやんかったか。くしゃみ出た。
いません。蹴っとこうか、一応。割と発電機早いね。待って、今殴れたし、普通に。めっちゃもったいない。やばすぎる、今の。超もったいなくない？普通に殴れたな、ガブリエル。ワンパンいけるわ、これ。いただけ注意やな。はい。余裕。おらオッケー。これがジョン・リーですわ。さあ、悶絶に吊るしていく。いや、早え、マジ発電機。爆速やないかい、ほんまに。いつの時代も。発電機破壊できひんかな、あの、物理的に。じゃあ。ないやないや、ほんまにな。じゃあ。ないやないや、ほんまにな。おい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 。やるんかやるんかやるんか。おおおおおお、それいけんの？お前、状況適応能力だな、ほんま。インチキ使いやがって。あいつほんま、こいつふざけやがってマジで。食らってやる。弾を食らってやるぞ俺は。うわ、状況適応能力、こいつインチキ使ってやがる。上敵使いやがって、ほんまに。ちょっと待って、板どこまでやんねんこれ。いや、マジ、インチキ使われたらマジギデオン超きついか。はい、お疲れー。オッケー。危なかったわ。危なかった、危なかった。君みたいなインチキ野郎を野放しにしとくわけにはいかへんね、俺は。取り締まってるから DVD を。もうそんな回ってないな。どこだ、どこを回してるんだ君たち。そんなとこ関係ないやろ。追わへんぞ。どこやな。ほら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 、ほろ、はい、はい、オッケー。じゃあ行くぞ。引っかかってるね、クロちゃん。はいはいはい、板がなくなったら、ここはあった、間に合う。はい、間に合わないよ俺、リージョンだから。じゃあ行くぜ。いや、でもこれはさすがに届かんかもしれん。この距離はきついか。この距離はさすがにきついかも。わさ、いや、もうこっから粘るよ。全然全然こっから粘るよ俺。待てよ、全国のキラーの少年少女にあの夢を見せるためにやってきました、地獄から。おるな。クロちゃんいけたかこれ。いけるわ。
あーこれ板あったんか。待て、いやこれ逆風や。状況適応能力という環境からリージョンやるのは逆風すぎる。逆風ではないんか、別にどっちでもええわ。上回してら、いやなんか自動的に発電機交代してくれる神みたいなパークないの？ないな。ワンパンできひん。よし、浮かれキープするかな、これ。浮かれキープした。あ、してない。これワンチャンいけるわ。間に合うかな。頑張れリージョン。これもういくわ。こっち突っ込む。これいける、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 いける。ほら天柱じゃ。じゃあ待てよ、悶絶がある。悶絶に釣っていく。いけ、こっから粘る。こっから驚異的粘り見せる。うわー、ここしんどいとこやな。あんまり追わんとくか。ちょい酔いで戻るか。狂乱かまして、あ、これ救助するんか。もう一回殴るわ。これ発電機回してんのこれ。お、いや回してない、回してないぞ。きついよね、これね。これ盤面きついはずよ。もう板がなくなってるからね。はいはい、板なくなった。オッケー。はいはいはい。はいはいはい。が、ニコラスは、あれやね。起き上がるやつやね。はい、呼んでいく。起き上がるの呼んでいくよ、俺。あれ、ハイジーで近くまで来てるわ。あれ？ニコラスは普通にダウンしたか、あいつ。やったんちゃうん、これ。ちょっとミスってるんちゃいますの、サバイバーさん。はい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 。はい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 。これ、異形の祭壇ワンチャン刺さってる？行くよ、これ。ここ行った。待てこら、こら、待てこら、もう痛ないぞ、こら、こら、ふざけやがって。おっしゃ、なんか一人諦めたか命を。あぶねあぶね、なんとか勝利収めた。さあ状況適応能力があるか。おかま、あーないわ。あ、二人やったわ。ガブソーと、これ誰？浅川陽一くんか。ガブソーと浅川陽一くんだけか。んーで、しなやかと、なるほどね。ガブソー結構うまい使い方しとったな。な、状況適応で粘ってからしっかりスマチャク使ってみたいな。じじ。GG